パーマがかかりづらい細毛の美質毛に対してのパーマ方法なんですけれども、パーマを巻いた後に、還元濃度を高くしたのと、アルカリが少し高いものを根元のワンカールだけ、ハケで塗布していきます。その場合この指で押さえてる部分にはつけないのがポイントです。端をつけないで真ん中のとこだけつけるというのがポイントになっております。要は端っこをなぜつけないかというとゴム跡がつきづらい、つきやすいからなんですよね。でゴム跡をつけちゃうとですね、こういう紙っていうのはそのままうねりに出てしまうので、はい、ちょっとくせ毛なんですよ、細毛の。なので、先ほど指で押さえた部分はつけないで真ん中だけつけていくと非常に綺麗にかかります。で基本的にこういう髪の場合は S1 を切ってしまうと、波は小さく細かくこうなってしまうとお客さんやりづらいので S2 の還元のみでやっていきます。で今これやってるのは、拡張させてますね。ちょっと分かりづらいと思うんですが、このようなやり方が基本的にはないんですけれども、S2 を還元させて、髪の内輪の拡張をしていきます。それで拡張することによってふんわりかけていくことができます。ゴム跡はつかないようにツイストバンドっていうのと R ピンニングっていうのを使ってますね。で熱をかけることによって、乾いた時のウェーブと濡れてる時のウェーブの差をなくしていくというところで、ちょっと熱を当ててます。全部乾かすっていうよりは8割ぐらいですね。でよくクリープされる方がいると思うんですが、こういう髪質の場合にクリープしてしまうと波が小さくなってしまってお客さんが自分でできないですね。ウェーブの細かいスタイルであれば問題ないんですけれども、ブロースタイルだったりとかふんわりゆるふわにかけたいっていう場合はクリープはしない方が僕はいいかなと思ってます。あとは還元の種類ですね。どの還元剤を使うのかっていう部分です。これも非常に大切ですね。あとは S1、S2 どちらを切るか、どのぐらい切っていくのか。で根元の方かかりづらいは場合は僕はもう S1 をちょっと切る場合もあるんですが、だいたい3対7ぐらいの割合で3が S1 切ったりする場合もあります。今回は本当に難毛で、美質毛なので S1 は切ってません。はい、その方が僕の検証結果からは良かったのでそうしております。結構パーマって非常に奥が深くて、かける美容師さんによってかなりスキルの差が出てくると思うんですけれども、最近やっぱりコテで巻いたりとか、ストレートアイロンで仕上げたりとかする、ごまかしのスタイルが多いので、どうしてもパーマというのがね、パーマまだねしている方が非常に増えていると思うんですけれども、パーマっていうのもね非常に、可能性がたくさんあるところなので、特にですね、今後機会があれば発表しようと思うんですが、ストデジとかあるじゃないですか。ストレートの矯正と毛先のパーマですね。僕はデジタルパーマ使わないんですよ、ほとんど。なんでデジタルパーマ使ってストデジやる方が基本的に多いと思うんですが、もっといい方法もあってですね、どうしてもデジタルパーマ使うと髪が硬くなるんですね。皆さん の SNS の投稿とか見てると毛先がこう硬くなってる結構写真とか見るんですけれど、あとデジタルパーマって自分で出せなかったりするんですね。なのでよりすごくいいですね、ストデジのやり方とかもあるんで、ダメージを最小限に抑えたんですね。これも還元剤の種類だったり、あとは S1、S2 の部分だったりとか、いろいろでやり方がたくさんあります。でこれ今ドライヤーかけてるのもいろいろちょっとね意味があってやってるんですけれども、でこの後にですね、これ2剤なんですけど、これ仮止めですね、根元のワンカールの仮止めをしていきます。はい、いろいろちょっとやり方が特殊なので、ここだけはちょっとお伝えできないんですけれども、
まあ、一応こんなようにですね、やっていければ結構綺麗にパーマかかるので、部分的に、参考になる部分があるかなと思いますので、ぜひいろいろ検証して、やってみてください。まあ、いろいろ特殊なね裏技だったりとか、皆さんが発信してない内容っていうのをお伝えできればいいかなと思って投稿しております。はい。まあ、今後もですねちょっと変わったやり方だったりとかちょっと変化球な内容っていうのも発信していこうと思っているので、皆さん応援いいね、チャンネル登録などをしていただきますと、モチベーションにつながりますのでよろしくお願いいたします。二液もやり方によってはですねいろんなやり方があるので、これね結構使えるんですよ。先に仮止めしちゃうっていう感じですね。はい。あとはシャンプー台でつけちゃったりとかもしちゃうので結構時短ができるんですね。でこれ今チェックしてますね。二剤がどれくらい作用しそうなのかとか見ながらちょっと進めていくような感じでやっております。